作戦成功ですね。いや、まだだ。相手はエルヴィン。伏兵がいたのか。これ以上は戦うだけ無駄だ。闇の支配を受けるわけにはいかんのだ。たとえ腕を。私たちの出番ね。まだいたのか。空から強襲をかけるぞ。まだいたのか。我が命に従いその姿を現せ。
に従いその姿を現せ。エルヴィンいやレオン。レイガルド帝国、ここで負ければもう後はない。行くぞこれ。ここで我々が敗北するようなことになれば、覚悟！さすがだ。ここから先へはこれに耐えられるか。奴らを倒すんだ。我が鉄壁の守りを。我が敵を撃て。これに耐えられるか。さあ頑張っ。これに耐えられるか。行くぞ。これが
私たちが争う必要は。この大陸から戦乱をなくすために。どうしてあなたの言う。悲しい人だ。あなたはボーゼルにそう。なのよ。